ブロッコリー大好きな3歳児と3ヶ月ワンコ。どこから顔出してんねん、僕。めっちゃ見てる。何ですかその白いやつ。パパも食べる。そう、それ。パパマヨネーズ取ってる。あ、食べちゃったんですか？はい、取ってる。やっぱりブロッコリーはそのままが一番ってね。ありがとう。カズのブロッコリー好きだね。オッケー。待て待て待て。はい、よし。これだから茹でたブロッコリーはやめられないんだ。